昼川村は岐阜県江那郡にあった村である。2005年2月13日に周辺6町村と共に中津川市へ編入合併した。インダイラ、畑、親方や、山の神山の山田介 北だんだに、落う桜ん、岡ち大し、所、くらもと、おかだ、だいかでなし、たのこし、山まぐち、じょうしん、じょうろうじ、かびつ、れ、向かいやま、みやの坊、う、下のぼう、のぼねや、ついかね、まどかぞうじ、ほらげん、げんざぶろう、むとの会所、大おほら、金田、 かじやばたけ、ひがし、みし、まへぼがい、はちやがいと、か田だ、じょうかいしょ、よつつじ、もちやな、じょうやま、だなが、いわや、うまずか、こものずか、ひいは、は、のきぶち、どば、まみやな、じょと、姫めか、寺近く、おぐるみ、に田猿飛神助び、さん、彦玉 お鍋会所、都市園仏堂、内越し、九甲、つっぱき屋、沼の口、寺坂、丸山、倉田、ヘビ青木手道、女七口、田畑、水仙、砥石、宝の木、高畑、五十木、お鍋屋敷、下中、大勢町、青木畑、青梨、かまった、大谷、金石、四十部、六部店、健康坊、岩穴、ヘビほら畑、土地山、 いたどり、もろくご、またはちばたけ、まるね、だ、はた、しくやばたけ、あたごやま、よしばらかみだいら、じょうこう、げこう、うちと、おや、はたはた、おじたちば、おうど、しょうぎょくせき、せきぶつ、からすかいしょ、かさきし、かばしも、たのきにし、またやしき、さきしょうや、なかね、さててん、たかつきのりまばし、しんみちとげ、 よるなきし、に、た、いり、なぐら、く、り、そ、て、の、さば、お、け、へ、さかさかば、よ、つ、つじ、の、ぼり、だ、から、じ、り、こう、ろく、さ、ひ、え、た、す、い、か、き、や、くら、ばな、ほらこ、こしょ、たい、ら、たけ、ひ、だ、り、か、しょ、うえ、の、き、ぴ、ば、し、ん、ご、いしょう、ま、き、か、ば、ば、た、かん、の、ほ、った、た、ん、え、 も、ん、や、まいば、た、ちぎれ、き、ふけん、なん、おうぶ、きそ、さん、で、えな、し、の、きた、に、い、ち、する。南を、のぞく、さん、ほう、やま、に、かこまれた、しょう、ぼん、ち、を、けいせいしており、その、中、お、和だ、が、が、み、な、が、し、きそ、川に、そそ、ぐ。えな、し、と、の、きょう、かい、には、とう、の、を、だ、ひょう、する、けいしょう、ち、えな、きょう、がある。か、こう、がん、の、さん、ち、であり、むらない、には、いし、きり、ば、が、お、く、み、られる。いし、の、お、ぶ、じ、や、し、が、 石畳なども各所に見られる。エナサビ石の産地としても知られている。また、国内有数のペグマタイト鉱物の産地の一つとして有名である。ありがとうございます。